なんかドラゴンタトゥーの女っていう映画があって、その映画を見て、まあ、リスベットっていう女の子が出てくるんですけど、その子がカフェっぽいスタイルのバイクに乗ってたのを見て、うわーってなって、それからこういう風に乗りたいなっていうのが出てきて、まあで今のカフェに落ち着いて。基本的に原型はあんま残ってないような感じなんですよね。で、もともと WLC っていうのが軍に出してたバイクだったんで、もう全然今のスタイルとは全然違うよ。どうですかね、やっぱ結局はその旧車になるんで、まあ巡り合わせだとは思うんですけどね。たまたま僕がその気にかけてた店で出会ったのが今の車両なんで、